ご機嫌ありがとうございます。井上様42歳会社員男性と、結婚相談所のご利用は今回が初めてで、初めてなんですね。もっと自信持ってくださいよ。ですね、今40代ぐらいの会社員の男性ってすごい人気なんですよ。やっぱ女性も今安定志向ですし、40代ぐらいの方が落ち着いていいなという方も多いので、ですからね、そんな卑屈にならずに、理想は大きく、絶対いい相手見つかりますんで。当相談所は女性の会員数5万人いますので、絶対見つかります。というわけで、まず、井上様のね、女性に求める条件をいくつかお尋ねしたいんです。そんなにいくつも条件ないと。一つしか条件ないと。珍しいですね。なんか普通ね、複数の条件をお聞きするんですけど、例えば子供は欲しいとか、共働きしたいとか、綺麗系よりも可愛い系の方がいい。どうでもいいと。良くないんですね。まあでもこの井上様の資料を見るにもっと欲張ってもお相手見つかると思うんですけど、一つでいいと。わかりました。じゃあその一つの条件をね、お聞かせください。恥ずかしいとかじゃなくて、恥ずかしがってどうするんですか？ちゃんとね、聞かせてくださいよ。橋本環奈。それは、つまりその、橋本環奈2の女性と結婚がした。違うと。橋本環奈と結婚がしたい。空気変わったな。欲だらけじゃねえか。大変申し上げづらいんですけど、橋本環奈さん、当相談所の会員ではないので、いや、5万人もいるんだから1人ぐらい橋本環奈いるだろうじゃなくて、いないんですよ。ブックオフで、たまに希少品やお宝が100円で売られてることがある。何が言いたいんですか？ ここにいませんよ、本当に。ねえ。どこ行くんですか？どこ行くんですか？え？裏に橋本環奈いるだろうって。いないですよ。連れて帰る。ちょっと一旦落ち着こう、落ち着こう。ちょっと一旦座ってくださいね。ですね、結婚相談所って、裏に女性が待機してて、気に入った人を連れて帰るっていう、なんていうか、ルイーダの酒場みたいなシステムではないんですよ。ね？橋本環奈いないですから。どこの相談所にいるかって？他の相談所にもいませんよ。なんで橋本環奈が結婚相談所にいると思って探してるんですか？いいですか？橋本環奈が結婚相談所にいると信じて探すのは間違ってるけど、42歳にもなって橋本環奈と結婚したいと本気で考えるのも間違ってるんですよ。あなたは間違ってるんですよ。間違ってるよ。あなたが今やってることは、マクドナルドで中トロを買おうとしてるんですよ。ね？ペットショップでディープインパクトを競り落とそうとしてるんですよ。何言ってるかわかんないって。大丈夫。私もあなたが何言ってるかわかんない。わかりたくもない。え？橋本環奈の事務所に電話して、結婚相談所に登録するようお願いする？いや、それやるんだったら、直接結婚申し込んだ方が早くない？なんでここ返そうとすんの？ここ、ハブ空港か何か？ねえ。いや、その手があったかじゃなくて。ちょっと。どこ行くんですか？あなた今、橋本環奈の事務所に行って、婚姻届持ってこうとしてるでしょ。なんでわかるかって。そりゃわかるよ。だってあなたやばい人だもん。初対面だけどあなたのやばさわかる。ちょっと座ろうか。ね。やめてくださいよ、本当に。当相談所から逮捕状出したくないんで。婚姻届に名前書かれる前に、ニュースに名前書かれちゃうから。ね？無茶ですよ。無謀ですから。いいですか、井上さん。あなたみたいな人が、昔、竹槍で B29 を落とそうとしたんですよ。無理なんだから。ね、井上さん、いいですか？芸能人と一般人は住んでる世界が全然違うんですよ。ね？井上さんと橋本環奈の共通点といったら、二人とも、消費税を払ってることぐらいなんですよ。ね？もうだからもう無理なんですよ。それに、
橋本環奈が今まで熱愛報道出た相手って全員イケメンなのね。失礼ですけど井上さんはイケメンからはほど遠いというか、まあ、どんぐらい遠いのかと言いますと北方領土返還ぐらい遠いんでちょっと無理なんじゃないかなって思うんですよね。まあ、その他もろもろ素敵なところはありますけど、ちょっとねイケメンではないので、はい、分かってくれましたか。はい、すいませんね、ありがとうございます。はい、よかった。じゃあ、気を取り直してね、結婚相手のね条件をね、まあ丁寧にお聞きしたいんですけど、まず一つ目は何がありますか。浜辺美波、帰れ。